ちょっと今日の話はですね、私としてはもう非常に昔からの一つの考えなんですが、お聞きになる方ほとんどがですね、そんな話あるの？っていう感じになるでしょうから、まあ少し、ゆっくりした気持ちで聞いていただきたいんですけども、私は例えば一からずっと話しますとね、家族で食卓を囲んで、まあ夕食を食べるという時にですね、お父さんはお金を稼いできてるんだから、高いものを、立派な、マグロとかね、牛肉のステーキとか食べると。そして、まあ、他の人はあんまり稼いでないし、特に子供とか、ちょうど、そのね、奥さんが働いてなくて、お金稼いでないから、目指しでいいと。そういう食卓ってないですよね。稼ぎはいろいろ人によって違いますけど、一緒に食卓を囲んで食べるときはね、まあ、平等っていうかそういう言葉も使いたくないんですけど、人間としてはやはり同じものを食べて楽しく過ごすというのが根本だと思うんですね。で、それはその家族だからってこともありますけどね。まあ一つは人間一人一人ですね、能力とか社会にの稼ぐ力とか運とかそういうのがありますからね。多少そのお金持ちであるとか、まだ貧乏であるとか、それがまだそういう年齢ではないとかですね、体が故障しちゃったとか、それから老人になったとか、いろいろありますよね。だけど食べるのはやはりみんなで一緒に食べましょうというのがやっぱり基本だと思うんですね。むしろその中で金を稼いでる人がいてもね、子供がいたら、いやまあ将来立派にならなきゃいけないから、ああ、いいのをうんと食べなさいっていうのがまあ普通ですよね。これがまあ親戚一同になると。まあ親戚一同になってもですね、まあやはり親戚一同で、テーブルを囲んで食べるっていう時はね、それはやっぱり人間としては同じなんじゃないかと思うんですね。で、私の前からの疑問って言いますか、私の考え方っていうのはですね、人間はもちろんその動物ですから、やはり、なんていうかな、優れた人、筋肉がたくましい人、運動神経のある人、ピアノがものすごく上手い人っていうふうにですね、人によって能力は違うと思うんですよね。まあ、例えば私でしたらね、物理の先生やってたわけですから、まあ、特に私は材料系ですけども、それでも物理ですので、まあ、いろいろなそういう物理的な学問はできると。まあ、それから、まあ、テレビに出て評論をするんであればね、やはり全体的な歴史だとか経済だとか、まあそういった力があると、まあいうことになりますね。で、それを発揮します。そうすると若干は世の中よりかは収入が多いっていうことになりますけれども、だからといって、人間として例えば食べるものとか衣食住ですね、着るものとか、住むとことか、多少はまあ、平均よりか少し良くてもいいかもしれないけれども、まあ、基本的には違いがないんじゃないかと僕は思うんですね。ですから、私はですね、やはり多少、私個人言えばね、多少、生活に余裕がありましたから。だからまあ、普通の衣服を着て、普通の生活をして、普通のものを食べてと、まあ、いうことで人生を送ってきました。特に私の場合は、私と、お付き合いのある人はよく分かってますように、あまり高いところには積極的には行かない。まあ、そういうのが仕事上必要になることはあるんですね。現在の社会の枠内で、私も生活せざるを得ないので、まあ、現在の社会の枠内ではですね、まあ、外から見たらそんなこと言うけど、武田はこうじゃないかって言われるところもあるんですけども、私が、例えば社会を設計するとしたらですね、まあまあ違うという感じがするんですね。その典型的なものは、例えばですね、大会社の、超大会社の会長さんって言いますとね、昔はまあ1億円ぐらいの収入だったんですけど、今はだんだん役員の給料が上がってきましてね、年俸が。上の方は10億円とかっていうのが結構いるんですよ。そうかと思うとですね、母子家庭のお母さんなんての平均年収がですね、200万ぐらいっていうのが多いんですね。親一人子一人で、まあ、小さいマンションに住んで、まあ、一生懸命、まあ、その人は不幸であるってことじゃないんですけども、まあ、そういう生活をしてる。
そうすると200万と10億円というと500倍違うんですね。私は全くそれが理解できないんですよ。先ほどの食卓がそうなんですけども、それはね、世の中として大会社の会長さんと、それから母子家庭のお母さんと、その母子家庭のお母さんもね、本来はまあいろいろできたかもしれません。大会社の会長さんの人生のようにですね、学校を卒業して一生懸命この仕事だけに専念して、そしてやればですね、そこそこの年収があったかもしれません。だけども幸福にもですね、結婚して子供を産んでですね、一生懸命子供を育てているうちにですね、ある程度の年齢になってしまいますよね。したらそれは会社にバリバリの人で、男でね、会社に入って、そして頑張って仕事だけに専念するという人よりかね、やっぱりいろいろ待遇的に悪くなりますよ。まあどっかで離婚されてね、子供が熱を出せば、それはもう母親しかいないんですから、絶対に仕事を掘り出して駆けつけなきゃいけないわけですよ。だそういう生活をすればね、やはり社会的に年俸は低いと思うんですよね。それは当然なんです。だけどね、やっぱりそれじゃあ大会社の会長さんと、それから母子家庭のお母さんと、どっちが日本社会に貢献しているかというとですね、大会社の会長さんいくら頑張ったって男性ですから、子供も産めないし、おっぱいも出ないわけですよ。まあ、それに対して母子家庭のお母さんは不幸にして離婚しちゃったり、まあ夫がまあ命を落としたりっていうことがありますからね。そうしますと、やはりそのお母さんがいくら能力があったって、チャンスがあったって、それを生かすっていうことが人生ではないですよ、あまりね。それはそういう特殊な例をまあ挙げてきて、アンチ武田がですね、攻撃するっていうことはできるかもしれません。そんなこと攻撃されたって僕全然どうってことないですけどね。だけどやはり同じ日本人であれば、同じような人生を送って、その中で幸福を求めるっていうのが僕はいいんじゃないかと思うんですね。その点では大会社の会長さんと母子家庭のお母さんが同じ年俸であっていいっていうところまでは言わないんですけど、母子家庭のお母さんが、ね、今年俸で200万円としますね。それはやっぱりいくらなんでも僕ひどいと思うんで、やっぱり500万円と。そして大会社の会長さんが1000万円。500万円と1000万円ぐらいの差はあっていいかなと思ったりはするんですね。で、これをまあ僕はこの考えはもう本当に随分昔、30年前とかそういうとこからそうなんですが、まあ、最近、ちょっともう参政党のこと言いたくないんですけど、私が参政党に参加して政治活動をやろうと思った一つの動機がですね、やはりいくらなんでも人間としてひどいんじゃないか、これをなんとかしたいという気持ちがありまして、まあ街頭演説とか、それから講演会では大体はお母さんの待遇、子供の待遇っていうところを主としてお話をしてきたのは、私がやはりそういう、やっぱり世の中というのがね、いいんじゃないかというふうに思ってるからですね。で、これは日本文明っていうのは大体はそうだったんです。これは例えばね、よく歴史の人がですね、中国は優れていると。優れてる奴に秦の始皇帝の兵馬俑っていうですね、まあ実際の人間が埋められてるんじゃないんですけども、秦の始皇帝の兵隊がですね、ずらーっと地下にですね、ものすごい数並んだ遺跡があるんですよ。これは世界の、まあ、重要な遺跡として、文化遺産としてですね、非常に尊ばれてるんですけども、私なんかはもう何の価値も見出しません。せっかくね、その秦の始皇帝なんていう国家ができるまでは、まあ日本のですね、例えば縄文時代の村落の絵なんかありますとね、それは州長さんとか村長さんはいますよ。だけど階級は大体2つで、まあ、村長さんと、それからまあ一生懸命毎日を生活する夫婦ですね。まあそういうのが単位になってるんですね。私はそっちの方がずっと優れてると思うんですよ。私はもう秦の始皇帝の兵馬俑なんてのは絶対に文化遺産から外してほしいんですよ。あれ文化じゃないと思うんですよ、私はね。文化っていうのはやはり、村があって、まあ村長さんが一人いて、あとはみんなで一生懸命
働いてですね、同じようにご飯を食べて、例えば狩りに出ると、男が肉食時代ね、旧石器時代は狩りが主でしたから、狩りに出ると。そうすると、ナウマンゾウを捕獲するのに上手な男もいるでしょうし、いつもいつもヘマをしてる男もいるでしょう。まあその人の間に少しはね、分配に差をつけてもいいかもしれません。それは例えば猿を見ますとね、猿はやっぱりボスがいて、それから力の強い順序に序列ができててね、まあ食べる順序もそんな風になってたりするんですけども、それは猿だからなんですよ、僕に言わせれば。猿を真似なくていいだろうと、こう思うんですね。人間ってのはやっぱり人間の愛情とか心とか理性とかそういうものがありますからね。まあそういうものを活用してですね、まあ差があると。それで、まあいろいろそれで5年ぐらい前から、まあそういうようなことをみんなに問いかけてみますとね、ちょっと僕はそれでいいと思うんですけども、他の人はですね、母子家庭のお母さんが500万なら、やっぱり大会社の会長さん2000万ぐらいはいいんじゃないのっていう人が多いので、まあ最近少しひよってですね、500万と2000万と4倍ぐらいの範囲で収める。いや、実はね、今日本人の平均所得な、まあもうちょっと政治が良くなればもう少し高いんですけども、今のところ500万ぐらいなんですね。で、大体普通の人を500万。だから、そういう差をね、少なくすると、全体の分配はうまくいきますんでね、今ピラミッドみたいになってんで、母子家庭が200万になっちゃうんですけども、これをぎゅーっと縮めますからね、まあ500万近辺になるだろうと思うんですよ。そうするとまあね、母子家庭のお母さんも人を行き尽くしね、子供にね、父親がいなくてかわいそうだなと思っていてもね、何かそれを消すような、打ち消すようなね、こともしてやれると思うんですよ。で、大会社の会長さんもね、別段、そんなデラックスな、過度にデラックスなね、生活をしなくていいと思いますし、世の中がそうなったらですね、今格差が広がりすぎてる、まあ住宅環境だとか、それから食べ物なんかもですね、ぎゅっと押し詰まって、その中で日本人としての知恵とか技術を働かせるってことができると思うんですよね。日本人の適正人口については、再度ですね、別のこのひばりクラブでやりたいとは思ってるんですけども、まず第一にですね、僕はね、日本人っていうのがみんなそうなんですけどね、こう、電車に乗っても日本人同士、ね、なんかしてもやっぱり日本人同士なんですよ。日本人同士でね、やっぱり差があるっていうのはあまり感心できないと私は思ってるんです。だから私の感触はね、日本人が全部同じ食卓についてるっていう感覚が僕にあるんですよ。で、僕食べるときに、特に食べるときにそういう感覚があるんです。寝るときもそうなんですけどね。そんなだだっ広いとこに一人寝なくていいわけで、まあせいぜい一人ね、一人で寝るんならまあ4畳半でもいいけど、まあまあ、ちょっといろんな子供なんかと寝るったら6畳とかね、あればね、それは十分であって、まあその方が暖房費、冷房費も少なくて済むし、それから、日本文明ってもともとそうなんですよ。日本文明ってのはですね、そんな広いところを自分で占有しなくてもいいよ。みんなで、まあまあの住宅ならそれでいいよっていうことで、まあ、例えば、良寛様にしてもね、みんなの尊敬を受けてますけども、だいたい6畳ぐらいらしいんですよね。北条記なんかでもそうですよね。まあ、そういうことで、日本文明ってのはもともとね、自分だけが大邸宅に住み、美味しいものを食べっていうような文化じゃないんですよ。みんなで働いて、分担して働いた結果得られるものを、ほぼみんな同じように配ってですね、みんなで一緒のものを食べる食卓を囲もうやっていうのが、僕は日本の原点だと思うんですね。で、ヨーロッパは違います。中国も違いますね。こういうピラミッドを作って、優秀な人、力の強い人がトップでいいというね、そういう考え方です。それはね、別に多民族ですから、まあ、それはそれで非難するわけじゃないんですけども、私は社会の圧力が強くてね、競争も激しくて、それから幸福な人の総数が減ってということになりますので、私はまあ、大会社の会長さん2000万、少し妥協しましてね、それで、母子家庭のお母さん500万ぐらいのですね、平等性を持った、確かに人間には力の差があるけれども、それとですね、
人間としてどういうふうに生きるかっていうのは違うというのが私の見解であります。皆さんどういうふうにお考えでしょうか。